ネタ上ちゃんは大変お越しくださいました。それでただいまの時間からここ海流館の、一番大きなペギーの天井におきましてペギーの食事タイムを行います。お時間よろしければどうぞ最後までごゆっくりご覧ください。では、ペギーたちに餌を与えていきながら、まずご覧いただいてます、こちらのペギーたち順番にご紹介していきましょう。アドミンチャーマートには、世界で暮らす18種類のペンギンのうち、全部で8種類でご覧いただくことができまして、そして、こちらの天井ではその8種類のうち、中でも寒いところに暮らしているペンギンたちを4種類、ご覧いただくことができますので、そちらを順番にご紹介していきましょう。まずは体が一番大きなペンギンが今ちょうどこちらにいます。とても体が大きなペンギンは世界で一番大きなペンギンでエンペラーペンギンと言います。日本語では皇帝ペンギンと言いまして、アドベンチャーワールドにいます最も大きなものになりますと体重が40キロ以上もあります。あの子すごくない？寒いよ絶対。そしてこのエンペラーペンギンとよく似ていますが一回り小さなペンギン、あれや今ですとちょうどここにいるペンギンだそうですね。こちらのペンギンは、キングペンギンと言います。日本語だと、王様ペンギンになります。世界で2番目に大きく、また頭と胸元の黄色色がとても色鮮やかで綺麗なことから、世界で一番綺麗なペンギンと、言われています。そして小さなペンギンが2種類、まずは目の周りに白い丸い模様があるペンギン、こちらは名前をアデリーペンギンと言います。発見者の奥様がアデリーさんという方でしたのでこの名前がつきました。あそこ意外と少ない。そしてこのアデリーペンギンと同じぐらいで目の周りに白い丸い模様があるペンギンは、名前を失礼いたしました。アデリーペンギンと同じぐらいで、顎の下に1本黒い線を描いたような模様があるペンギンはこちらはヒゲペンギンと言います。見たそのままの名前がついているペンギンです。以上の、皇帝ペンギン、エペラペンギンというペンギンと、キングペンギン、そしてアデリーペンギン、ヒゲペンギンと、4種類のペンギンをご覧いただくことができます。では、そのペンギンたちに与えています餌を、紹介していきましょう。現在アドベンチャーワールドでは、ペンギンたちに全部で4種類の魚を与えていますので、順番に、ご紹介していきます。まずは、体が、大きなペンギンには、お姉さんが2種類の、少し大きめの魚を与えています。今、手に取り出してくれましたこちらは、ホッケを与えています。ホッケと言います。